どうも、ハイチです。今回はですね、今私がすごく好きな本があって、それを紹介させてください。でもしできたら、学生の皆さん、今春休みというか、まあ、休校期間なので、何しよっかなっていう方もいると思います。そんな時に一冊これ読んでおいて損はないっていう本なんです。というか、自分の生徒、まあ、うちの息子もそうですけど、読んでほしいんです。すごくいい本なので。でもし今ご覧いただいている保護者の方とか先生が、もしこちらご覧いただいていれば、自分の身の回りの、まあ、我が子もそうですけど、お子さんとかに少し進めてほしいなって。自分、まだうちは息子が3歳と6歳ですけど、まあでも6歳の子には一緒に読み聞かせしてるぐらいなので、成長した時、まあ、中学生ぐらいになった時には、その子たちの、まあ、教科書って言ったらちょっと大それてるかもしれないですけど、でもそのぐらいの気持ちなんです。全部の学生が一度通ってほしいっていうぐらいに、すごい素敵な本なので、ぜひね、ちょっと簡単に紹介していきますので、こちらの動画もお付き合いいただけたらと思います。その本がこちらの池上彰さんが監修されている、なぜ僕らは働くのか、君が幸せになるために考えてほしい大切なことと、こちらの本です。こちらは先週発売したばかりの本なんですが、この本の制作に少しだけ自分が関わらせていただいていて、でそのお仕事をいただいた時もですね、初めて今本の中身をちょっと読ませていただいて、それでこの仕事をお受けするか決めようって思ってた段階があったんですけど、もう最初の数ページを読んだ時点で2つ返事でお受けしますという形で受けました。そのぐらいに衝撃があったんです、自分の中で。でもうあまり自分本は好きなんですけど、一気に読むのが苦手なタイプなんですが、もうなんか食い入るように読んでいて、で気づいたら読み終わってたんですね。でその時の最初の感想が、まずは自分の学生時代にこの本があったらなって思ったんです。そして自分が塾講師をまだ現役でやってる時にあったら、自分の生徒に進める、直接進めることができた。本当に中学生、高校生が全ての子が一度通ってほしいってぐらいに、もう教科書でいいんじゃないかなって本当に思うぐらいのいい本なんですね。で中身どういう本かっていうと、ちょっと章だけ出させてもらいます。まず第1章ちょっと出しますね。第1章が仕事ってなんだ、第2章どうやって働く、どうやって生きる、第3章好きを仕事に、仕事を好きに、第4章幸せに働くってどういうこと、第5章大人も知らない未来の働く、第6章今あなたたちに伝えたいことと、こういう章立てになっています。主人公が中学校2年生のハヤト君という子が主人公なんですが、そちらのお父さんお母さんだったりとか、おばさんだったりとか、まあ、いろんな方が出てきてですね、最初こういった漫画仕立てで始まります。でこの漫画だけでもすごいいいんです。まあ、絵のタッチが個人的に好きっていうのもあるかもしれないんですけど、すごくいい物語で、でその漫画が進んでいく中で、そのハヤト君がいろんな、まあ、悩みというか、中学校2年生なりの悩みにぶつかっていきます。疑問だったり悩みにぶつかっていく、でそれをこう解決していくっていうので、あとはこう説明ですね、世界は仕事でつながっているだったりとか、お金と仕事の関係っていうのが、まあ、ちょっと中はね見えないように明るくしてますけど、文章とイラスト込みで書かれています。でそれが終わったら2章でまた漫画に戻ってっていう、そういった流れなんですね。だからそれですごく読みやすい。でその説明の部分もですね、個人的に行間、行の間ですね、行間が詰まってなく、ちょうどいいバランスなんです。文字の圧迫感が少ないので、かなり普段本を読まない方でも読みやすい文字バランス、行間バランスになっていると思ってます。こちらの本は、まあ、厚みでも分かるように200ページを超えています。かなりのボリュームがあります、内容としても。でもちろん、書かれた方とか編集者の皆さんからすれば、もちろん自分もね本を作ったことがあるので、全部しっかり読んでほしいっていうのが願いではあるんですけど、個人的にはですね、なんで全部の学生が一度触れてほしいと思ったかっていうと、全部を読んで全部覚えるぞ、全部勉強するぞっていう話ではなくて、章を見て、目次を見て、自分が気になるところをまず触れてほしいんです。きっとそこにはみんなが今ぶつかっている壁とか疑問に思っていることの解決のヒントが必ず隠されてます。なので、そう、まあ、漫画だけはね全部流してこう読んでほしいっていうのはあるんですけど、その全部が全部みんなにこう響くってわけではなくても、必ずどこかにみんなに響くものがある、そういった本だと
思うんですね。本当にそれぐらいの衝撃がある本でした。ちなみに余談なんですけど、もし手元にね本を買われた方がいたら、180ページの漫画の部分なんですがにあるハヤト君とお母さんのやり取りがあるんですね。そこのお母さんがハヤト君に向けて言った発言が私はすごく好きで、もしよかったらそこをちょっと見てみてください。あ、ハイチが言ってたのそこかって思うと思うので、皆さんにとってね好き嫌いはあると思うんですけど、自分はこのお母さんの考え方がすごく好きなので、よかったらちょっと注目して読んでもらえたらと思います。はい、ということで今回はなぜ僕らは働くのか、君が幸せになるために考えてほしい大切なことと、こちらを紹介させていただきました。ちょっと本のね紹介慣れてないんで皆さんにどこまで伝わったかわからないんですが、元塾講師、塾講師時代も自分も読んでおきたかった本ですし、今一親になって親としてもすごく読んでおいてほしい、親御さんが読んでもすごく勉強になる本だと思います。で、願わくばこれは個人的な願いなんですけど、もし親御さんがこちら購入された場合は、親御さんも読んでいただいて、で自分の我が子お子さんにも読んでもらって、こちらの話、この本の中に入っている話が親子間で共通の話題になって、この話ができたら俺はすごく素敵なことだと思うんです。なのでもしよかったら、本屋さんとかアマゾンで探していただいて、一家に一冊こう手に取ってもらって、親御さん、親御さんとお子さんでこちらの話をしてもらえたら嬉しいなと思います。はい、ということで以上、ここまでご視聴いただきありがとうございました。